おお晴れてるじゃないですか。でなめとんのかなめとんのかなめとんのか。おおすごっ綺麗でかっ綺麗やなめっちゃすごいわ7でね言うてますけどおお綺麗綺麗しあったかいねとても綺麗です。ちょっと映したかんのかな完璧です。二世です。ネットフリックスご覧の皆さんこんにちは。京都から来ました。昨日に韓国に着きました。こんにちは。인세이님 한국 좋아하시나요? はい、いい街ですね。カジノが好きで、韓国にはよく一人でカジノをしに来ることが多かったです。肌が汚いみたいなめっちゃ言われるんで、それをしようかなと思うのと、なんかここほうれい線がナルトの内ハイタッチみたいなわからないですかねみたいになってるんで、それをちょっとやってもらおうかなっていうのと、顔をシュッてこうリフトアップしたいんで、それもちょっとまあ要相談でお願いしたいなって思ってきました。ボトックスを何回か打ったことはあるんですけども、そんなんもうだいぶ前の話なんで。ボトックス以外は他に何かされたことは？僕が元からしてないですし、むしろ僕ここ腫れてるじゃないですか。これボクシングでこっちから殴られてこっちに折れてこっちから殴られて元に戻って腫れました。でこの鼻ですね。何もしてないです僕何もしてない自然のハンサムです。はい。二世です。お願いします。ではおかけになっていただいて。気になるっていうか何をしたらもっとかっこよくなると思います？逆に。뭐 이미 잘생기셔갖고 팔자가 생각보다 그렇게 심하진 않네요. 레벨업 볼륨 같은 콜라겐 부스터로 채워도 좋을 것 같거든요. 그리고 이 눈 밑이 약간 꺼졌거든요. 이렇게 움푹 들어갔는데 이것도 살짝 이렇게 채우면 좋을 것 같아요. 大丈夫です。はい。 요쪽 턱 라인을 조금 더 샤프하게 하기 위해서 울세라 이렇게 턱 라인이랑 요 이중턱까지 하시면 좋을 것 같아요. 모공은 포텐자로 바늘 찌르는 시술을 해서 좀 채우면 될 것 같은데 요 팔자의 주배로 볼륨 쓰고 남은 약 2cc만 빼서 이렇게 발라놓고 찍으면 좋을 것 같아요. 주배로 포텐자가 단순히 모공만 채우는 게 아니라 전반적인 피부 결을 좋게 해줄 거니까요. 전반적인 탄력이랑 색소를 이제 완화시키기 위해서 가볍게 티타늄 추가해서 해보면 좋을 것 같아요. はい。 네네. お願いします。暑いです。熱いやつ。これだいぶ変わります。やらないよりは全然置いた方がマシですね、痛みが。施術室の方にもぬいぐるみみたいなのが置いてあるんですけど、痛かったら潰してくださいっていつも。ああ、ぬいぐるみ僕大好きなんで。美味しいもの、昨日の夜とか何食べられましたか？いや食べてなくて、それが酒飲んでてずっとタッカンマリが食いたいですね。한마리. はい。また後で会いましょうね。 혹시 교토에 가서 볼만한 거나 자랑할 거 있을까요? 俺っすね。俺関係ねえよ。 동네 맛집이 있다면? 南禅寺にある純正って湯豆腐やったり。 지금 떨리진 않으세요? いや緊張は別にせんっすね。怖っ。 いた刺しすぎやろって言うぞ。してんだよ。これ男はしんどいな。韓国でも人気か。住もうかな。